こんにちは。今日はね、1ヶ月ぶりぐらいかな。久しぶりに朝家事をとってみました。まずね、洗濯物を干してます。そう、襖をね、あちこち破ってあるのはね、息子がやっちゃうのよね。困っちゃう。で、リメイクシートを貼ろうかなと思ってるんだけど、なかなか重い腰が上がらない。で、襖はなんか貼るのが難しそうだよね。でね、内窓枠にこう洗濯を干せるのをつけてるんですけど、これはね、アイリスオーヤマの商品で、小スペースにね、なんていうのけ、たくさん干せるからね、すごい便利です。で、窓側だから日も当たるし、乾きもよくってね、めちゃくちゃ便利ですよ。これね、気になった方はね、楽天ルームに載せてるので、見てみてください。パンパンとして干してますね。で、子供たちね、いつも裏返し目に脱ぐのよね。で、そのまま洗濯物にポーイって入れるから、干すのが大変。靴下とかもね、裏返しにするなっていうのにね、裏返しのまま入れちゃう。まあ、ほんと困っちゃう、本当に。で、サーキュレーターをね、回します。なんかね、攪拌っていうボタンがあってね、上下左右どっちもこっちもブンブン風を送ってくれるから、一応ね、4時間にいつもタイマーをセットして様子を見てます。そして今日はね、洗い物はね、珍しく終わってたから、コンロ掃除です。コンロ掃除はまだ終わってなかったの。ハーバルクレンジングジフっていうのをシュッシュッシューってして、なんだっけ、メラミンスポンジでゴシゴシこすります。で、二度拭きいらずって書いてあるんだけど、やっぱりね、このメラミンスポンジでこすって、なんだっけ、これ、コンロ掃除用の布巾でね、拭いた後にやっぱりね、パストリーゼで拭きたくなるのつうか、拭かないと落ち着かないです。だからね、今度はね、普通の布巾に持ち替えて、パストリーゼをシュッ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 って。で、これでね、やっぱ拭き上げないとね、落ち着かないです。もう、なんていうの、癖だろうね。パストリーゼをしないと落ち着かないのは多分癖だと思う。でね、そうそう、ごめんなさいね。不快なね、すっぴんがね、チラチラ映ってるんだけど、もうモザイクかけるの大変だったから、まあまあ、半分以上顔隠れてるから、ご了承ください。で、なんか言おうとしたんだけど、何喋ろうとしたのかな、忘れちゃった。何だったっけ。なんか、思い出した。そう。前ね、パストリーゼじゃなくてもね、アルコール除菌だったらいいかなと思って、他のメーカーのものをね、いくつか使ったんだけど、やっぱりね、パストリーゼの方がね、綺麗にね、拭けるし、私はね、好きでした。だからね、もういつもね、5リットルを買い置きしてます。5リットルのを買って、この入れ物に詰め替えて使ってる感じです。で、ダイニングテーブルもパストリーゼで拭いて、椅子をよっこいしょっと持ち上げます。やっぱり椅子をね、持ち上げた方が掃除がしやすいですよね。掃除機かけるときとか一個一個こうのかすのがめんどくさいからね、持ち上げちゃう。そしてね、こっちのテーブルもパストリーゼで拭きます。ガラステーブルにしたのは、見た目は好きなんだけど、息子が面白がって指紋やれなんやれいっぱいつけます。表面だけじゃなくて裏側にまでつけちゃいます。もうね、諦めてます、もう。
しないでって言っても多分しないでって言われたら余計したくなるんだろうね。そしてね、私この動画を編集しながら気づいた。私こうやってみれば絶壁ですね。まあね、絶壁でもね、特にね、支障はないです。そして掃除機をね、かけます。もうほんとクマみたいな後ろ姿だ。ごめんなさい。この掃除機がね、アマゾンで1万円しなかったの。1万円しないであって、でもね、吸引力はね、結構良かです。もう、すごいいい買い物をしたなって思う。まあね、やっぱりね、コードがついた掃除機に比べたら、コードがついてる方が吸引力はあるのかなっていう感じがするから、まあ、週に1回から10日に1回はね、コードがついたのでもするけど、もう今はね、メインの掃除機にこのコードレスの掃除機使ってます。めっちゃね、安かったですよ。9900円ぐらいだったかな。アマゾンです。ディベア C17 っていうやつでした。もうね、このお値段でこんだけね、吸引力があればね、言うことないです。で、押し入れの中もね、掃除機するんだけど、この押し入れってさ、すぐホコリがたまるよね。嫌になっちゃう。どっからホコリきたって思うぐらいさ、すぐなんかホコリがあるからね、困っちゃうの。でしょ、もうよいしょって言わないと立ち上がれないお年頃。もう何かするときに、よいしょとかどっこいしょとか言わないともうほんとおばさんですね。仕方がない。だって自然に出ちゃうんだもん。ほんでほら、腰に来るからね、この体勢が。腰を押さえながらもで、こっち側からもね、ソファーの下もブンブンかけます。で、リビングも掃除機です。もうソファーの下も、もうソファーはね、必ず足がついてないと掃除がしにくいからね、足つきじゃないといかんですね。でね、忘れてたの。ソファーをコロコロしないと思って今思い出して掃除機どっかそこら辺にほってらかしてゴロゴロしてます。日に何回、日に何回の日を日の人たちが書き間違ってる。一日に何回よっこいしょって言うんだろうかって自分でもね、思った。これ見てて。もうね、よっこいしょとか、よいしょはね、合言葉ですよ。中高年の合言葉。よいしょは、よいしょとかよっこいしょは中高年の合言葉です。で、鉢をどかして、テレビの下とかもね、ブインブインって掃除機かけていきます。そして私はからしの天才なので、このグリーンはフェイクグリーンです。フェイクグリーンならね、水もやらなくてもいいし、お家の中に土があるとね、どうもね、落ち着かないからフェイクが良かです。で、クリスマスツリーをどかして、ブインブインと。もう
ね、はばきにガンガン当たってるけど気にしない。で、テーブルは隅っこに寄せて、ブイーンとかけていきます。この前かがみになる体勢はほんと腰にきますよね。また大きなお尻をごめんなさいね、ほんと。で、今度はダイニングの方も掃除機をかけていきます。で、ちり箱をのかして、この一回一回のかさないかんのはめんどくさいけどね、のかすものが少ないからまあいいか、これぐらいはと思ってます。で、照明ものかしてかける。隅っこの方にね、やっぱりね、ほこりみたいなのがたまるからね。で、あっちの部屋もブイーンとかけて、で、洗面所もかけて、でね、末っ子がね、チョコとか食べればね、すぐこんなしてね、汚しちゃうの。で、ラグはね、10日に1回ぐらいしか洗濯しないから、いつもね、こんなして汚れたらアルカリ電解水をシュッシュッシューってかけて拭いてます。そしたらね、割とね、割とっていうかね、綺麗く落ちるよ。ね、ほら、綺麗に落ちた。で、ここはまたね、派手にやったけど、何を食べたかな、昨日学校から帰ってきて。まあね、汚れない日はないです。洗濯して、敷いてもね、その日のうちにあれれってなっちゃう。もうしょうがないねって思ってるもまだね、2年生だから。で、ここはダイニングの方もアルカリ電解水をシュッシュッシュッってして拭いていきます。そして私はね、ザーザーザー息切れをしてますよ、もう。ぜーぜなって。もうちょっと動くとね、息切れがするの。そしてね、12月だけど、5分袖起きてるの。もうね、これ、掃除をすれば汗をかくから暑くなって。だからね、掃除をするときはだいたい半袖か5分袖ぐらいかな。でね、この床はね、うちはもともとね、ダークブラウンのフローリングだったんだけど、なんかね、すごく部屋が暗く見えるから、大理石柄のクッションフロアをね、敷いてます。ダークブラウンもね、まあまあ、いいんだけど、部屋がね、めちゃ暗く見えるんですよね。で、私が大理石柄が好きだから、大理石柄にね、しました。そしてね、これ、換気扇掃除はもう年末にしようかなと思ってたけど、あまりにも汚かったからね、もう今日しちゃえって。もう汚い、変えないと変えないとって気になってほっぽらかしてるのもね、なおさらね、気になってストレスになるから、今日のうちにやっちゃいました。で、枠組みを洗います。台所用洗剤でね、綺麗に落ちます。
でね、うちはね、スターフィルターを使ってるんですけど、もう1年以上愛用してるんですよ。で、スターフィルター、スターフィルターを使うようになってから、中の白っこはんまでね、汚れんくなったから、すごくね、換気扇掃除が楽になりました。厚みもあってね、しっかり油をキャッチしてくれますよ。で、洗剤を今洗い流し方ですね。で、換気扇のこのレンジフードもハーバルクレンジングジフで拭いてます。ここはね、もうパストリーゼはしない。もうこのクレンジングジフだけです。でね、チビだから脚立に乗らないと届かないの。で、頭を打った。これね、毎回ね、換気扇の掃除をするたびに、必ず1回頭をぶつけるの。何回掃除してもね、学習しないわ。すぐゴーンってぶつけちゃう。そしたらまた枠組みを今度は拭いて、新しいね、フィルターを取り付けるんだけど、フィルターの厚みがね、1センチぐらいあってね、すごいしっかりしてる。そしてね、火にも強いみたいです。これもね、楽天ルームにも載せてるので、気になったら見てみてください。すごいいいです。もう換気扇掃除がもう劇的にね、楽になったから、ズボラな私にはね、ほんと最適。これは良かった、ほんと。取り付け方も簡単だしね。で、取り付けます。でね、フェイクもね、新しいのと交換して終わり。これで午前中のね、朝家事の前半の終わりです。後半はね、トイレ掃除、洗面所、お風呂、玄関掃除です。またね、編集してからあげますね。最後まで見てくださりありがとうございます。ではでは、バイバイ。